点上高地バスターミナル到着でございます。お降りの際にはお忘れ物ございませんようご注意ください。終点上高地バスターミナル到着です。本日はノイバスご利用していただきありがとうございました。おはようございます。今回は奥穂高岳に登りに来ています。現在は上高地のバスターミナルにいます。今日はここから唐沢カール経由で奥穂高に登っていきます。今回ね、珍しく日帰りではなくて宿泊になりますので、秋のね、北アルプスを満喫していきたいと思います。今日泊まるのは穂高岳山荘になります。そこで一泊をして明日、奥穂高岳に登ろうと思います。そして帰りに追尾根経由で前穂高にも寄っていこうと思います。ゆっくりね、時間がありますので、秋をね、存分に満喫していきたいと思います。それでは気をつけて行ってきます。上高地には3年前にも来たことありますけれども、その時はまだ登山をやる前で、ただの観光で来ました。その時は大正池からカッパ橋まで、トレッキングしまして、その時にカッパ橋から見た穂高連峰に憧れて登山を始めようと、あの山を登ろうというふうに、そういうふうに思ったんですけども、ようやく3年経ってそれが実現しました。はい、間もなく徳沢に着こうとしています。だいたい、かっぱ橋、明神、徳沢と、
だいたい1時間前後刻みで、休憩ポイントがあって非常に助かりますね。それでは徳沢から横尾へ向かいます。間もなく横尾というところなんですけれども、ずっとかっぱ橋からこういった整備された登山道で、すごいですね。ここまで整備された登山道、私の経験では初めてです。ずっとね、平坦な道を歩いてるんですけども、やっぱり距離が長いので結構しんどいですね。あと今日はいつもの日帰りじゃなくて、泊まりなので、ちょっとね、いつもより余分に荷物を持ってきてしまったので、それでね、ザックが重くてもう明らかにバテてますね。ザックが肩にめり込みます。ちょっとね、これは改善しないとダメですね、今後に向けて。横尾に到着しました。はい、横尾橋を渡ります。ここから唐沢カール方面に向かいます。うん、風が気持ちいい。川からの風が気持ちいい。両部位はですね、ちょっとずつ登山道らしくなってきました。だいぶさっきと比べると歩きにくいです。今、屏風岩の真横を歩いているという感じですね。屏風岩を巻いて、その奥に唐沢カールがあります。吊り橋ですね。本谷橋かな。本谷からはだいぶ登りがきつくなってきます。いやー、かなりきついですね。これ歩きやすいですけど、かなり急です。紅葉のトンネルが綺麗です。
だいぶ、カール地形が迫ってきました。すごい迫力です。カラサーカール。到着ですね。あ、カラサーヒュッテ。あ、すごい。あ、カラサー越え向かいます。はい、それでは今日の宿泊先である穂高岳山荘へ向かってここを登ります。ザイテングラードですね。はあ、めちゃくちゃ静か。誰もいないです。さすがにちょっと時間が遅いんで、登ってくるのは私だけですね。降りてくる人は何人かいますけど、あそこを登って、あれがザイテングラードですね。時間は今2時半です。もうほぼ下山する人たちばかりですね。いよいよザイテングラードが近づいてきました。すごい迫力。いよいよザイテングラードに取り付きました。あそこから、ザイテングラードに取り付きました。今、登ってる途中です。まだまだ全然序盤ですけど、もう最初からかなり険しいですね。
厳しい登りです。おお、おお、いいな。いやー、まだまだ険しいですね。だけ3分まであと20分ペイントがあります。あと20分頑張ろう。これは雨で濡れてたらめちゃくちゃ滑るな。雪石が多くて結構危ないですね。グラグラして、うお、ざれてる。ここちょっと怖いですね。ここ足場が悪い。ああ危ない。これなんてもう完全に動くし、浮き石が多い。お、見えた。ああ、山頂が見えた。やったぜ。着いた。穂高岳山荘に到着です。
Thank you.